ありがとうございました。ありがとうございました。私たちは高田本町商店街 PR アイドル、せーの、ガンギッコです。よろしくお願いします。本日は安城七夕ご当地アイドルキャラクターフェスティバルさんにお呼びいただき本当にありがとうございます。ありがとうございます。1曲目にお聴きいただいた曲はボンボヤージュ、僕らの場所でした。それでは一日ずつ自己紹介させていただきます。まずはゆゆ。はい、担当から黄緑のゆゆです。よろしくお願いします。はい、ガンギッコサブリーダーのあいみんことあいみです。よろしくお願いします。あいみん、すごい、今日いつもより声が大きい。いつもこんな感じです。いつもこんな感じなんですよ。決していじられてるわけじゃないですからね。ちゃんと愛されてますからね。ありがとうございます。はい、ガンギッコリーダー花です。よろしくお願いします。今日は8月7日花の日。イエーイ、恥ずかしい。ありがとうございます。はい、皆さん七夕祭り楽しんでますか？楽しんでますか？ありがとうございます。ガンギッコがですね、安城市にお邪魔させていただいたのは昨年の11月 のキーボーイチさん以来なんですけど、今回はなんとなんか日本三大七夕祭りに挙げられる日本を代表するお祭りに呼んでいただき、メンバーとても楽しみにしてきました。お声掛けいただいた看板娘さん、本当にありがとうございます。ありがとうございます。皆さんにもっともっとイベントを楽しんでいただけるように私たちもっともっと頑張りますので、皆さんも大きな声援やティブッシュよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それではですね、ここで私たちのホームであります、新潟県上越市高田本町商店街の紹介をさせていただきたいと思います。私たち、ガンギッコはですね、高田本町商店街 PR アイドルとして普段はですね、新潟県上越市にあります本町商店街を、中心として活動しているんですが、本町商店街はですね、1から7丁目まであるんですが、はい、ここの中で3、4、5丁目が商店街になっています。そしてそれぞれ50店舗、60店舗、70店舗と約180店舗のお店が連なっているんですけれども、その中心であります4丁目のイレブンプラザという広場にて、私たち毎週日曜日の午後1時半から約1時間のステージをさせていただいて、その中で私たちのパフォーマンスや本町商店街の紹介 PR 等をさせていただいてるんですけれども、もちろんその後物販もさせていただいて、サイン会とかもさせていただいてるんですね。で、その中心でありますイレブンプラザなんですけれども、毎週土曜日ですね、必ず何かしら催し物がやってありまして、小さいお子さんからこうね、皆さんみたいなね、大きいお友達もね楽しめるような様々なイベントがやっております。そんな本町商店街なんですけれども、私たちもね、たくさん関わらせていただいてますね。はい、そして高田本町商店街全体で開催されるイベントもたくさんあります。まずは4月の城下町高田本町春フェスタ、7月の上越祭り、そして10月の城下町高田花ロードと越後謙信酒祭りなど、何万人ものお客様が集まるすっごく大きなイベントもたくさん開かれております。イエーイ。そしてありがとうございます。そして本町商店街ではガンギッコとのコラボ商品も続々と誕生しています。はい、まず1つ目、本町4丁目の美しい着物黒川さんが作ってくださったガンギッコタオル、イエーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。持ってる方いらっしゃいますね。ありがとうございます。たくさんありがとうございます。そして2つ目、本町5丁目のお茶の精公園さんが作ってくださったガンギッコブレンドコーヒー、飲んだことあるよっていう方いらっしゃいますか？
を、はい、ありがとうございます。皆さんもね、コーヒーが好きで、好き、皆さんで、皆さん、私たち、私たちじゃなくて、あ、皆さんね、皆さん、うん、多分コーヒー飲むと思うんですけど、ぜひガンギッコブレンドコーヒーをね、はい、飲んでいただきたいですね、はい、おすすめです。はい、そして本町4丁目のキンズキャンプサルーンさんが作ってくださったガンギッコバーガー、イエーイ、はい、こちらはですね最近できたばっかりなんですけどもね、私たちの大好きな大好きな唐揚げが入ったガンギッコバーガーとなっております。嬉しい、嬉しい。今日もね唐揚げいただきましたもんね、はい、はいはい、などなど他にもたくさんのコラボ商品を作っていただきました。どれもガンギッコをイメージして商店街の皆さんが愛情を込めて作ってくださったコラボ商品です。そして今企画中のものもあり、今後もどんどんコラボ商品が誕生していく予定です。イエーイ、ありがとうございます。皆さん、本庁商店街の魅力伝わりましたか？行ってみたくなったよっていう方、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとね、愛知県からだと、300キロくらいですか？はい、ちょっと遠いかもしれないです。数字にするとね、ちょっとね遠いかなっていう感じはするんですけれども、私たち今日こうして愛知県の安城市に来ることができました。ということは皆さんも新潟県上越市に来ることができるということなので、ぜひぜひ皆さんに本庁商店街に遊びに来ていただける日をお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、というところで、それでは次の曲に行きたいと思うのですが、寂しいですが次で最後です。ありがとうございます。最後は皆さんで一緒にする振りもあるのですが、ぜひ皆さんにやっていただきたいのです。サビでピースをする時があるので、ぜひ皆さんピースお願いします。皆さん盛り上がっていきましょう。それではお聴きください。ハッピータイムガンギッコバージョン、バサップいくぜ。
ペン使えたんだ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありません、全体が。あれなんで。上越は上杉謙信の春日山城、そして日本三大夜桜の高田公園の観桜会など、城下町としての歴史や文化に触れることができる、とっても魅力のあふれる町です。皆さん、今日高田のことを知っていただいたと思うので、ぜひ皆さん、これからも本町商店街と雁木港よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしてこの後はいよいよ看板娘さんのステージになります。イエーイ。はい、皆さん、この後も安城七夕ご当地アイドルキャラクターフェスティバルさんをお楽しみください。以上、高田本町商店街 PR アイドル、せーの、雁木港でした。ありがとうございます。